はいどうも、テケテケです。はい、とつでバチョちゃん後編動画やっていきたいと思いますが、まあ、まず気になるのは、まあ、前編の動画で小生さんもコメントくださいましたが、まあ、このバチョちゃん、ホーム画面に連れてきた場合、どこまでパーツ持ってくるのか、まあ、揺れ物で言うと、ここのクレーンなんかが動いてるんで、まあ、これとか、あとカートあたりまでは持ってくるかなと、さすがにこの躯体自体は持ってこないと思いますが、ちょっと見ていきますか。持ってきましたね。全部持ってきました。はい、シロちゃんの寝室も台無しですね。はい、ということは、ふわふわ？あなたもふわふわが好き？はい、ちゃんとナタちゃんもね、連れてこると。はい、とつで久しぶりの背景クラッシャーですね。はい、これはもうしばらくホーム画面にバチョちゃん置いておこうと思います。はい、とつでここからは分析後編動画として、このキャラクターの戦役だったり、ボス戦、対人戦や白戦なんかの総合評価やっていきたいと思いますが、まず戦役ボスですね、見ていきますが、はい、今回のバチョちゃんの戦役の火力に関しては、19,435% から48,897%が出せるということで、はい、戦役なんで何回もループして戦っていく中で、まあ、悪く触れてしまった場合に、うまく回せないと経験値効率下がってしまうので、低く触れた方の最小火力の方で、はい、そうとしてみると、今回のバチョちゃんの位置としては第13位と、はい、戦役火力なかなか出せる方のキャラクターになりますね。はい、カシウスラインもしっかり超えてきました。レベル中もレベルかけ400あるんで、まあ、序盤から中盤にかけて戦役なんか回すのも割とできるキャラクターになってますね。またバチョウちゃんの場合、火力だけでなく挙動もなかなか優秀で、範囲攻撃した後連撃もすることができるキャラクターなんで、まあ、単純に範囲攻撃キャラクターだから戦役火力が高いっていうわけではないってところですね。はい、そこも評価としては高いですね。はい、その代わりボス戦の方はやはり少し火力が落ちてしまって、まあ、ボスの場合は何回もスキップして挑んでいく中で、1回でも突破できれば次のステージ進めるので、こっちの最大火力で相当し直してみると、はい、上から見ていってバチョウちゃんの位置としては43位という結果となりました。はい、ボス戦の方はカシウス使った方が火力が出やすいっていうような傾向がありますが、まあ、これはあくまでボスと1対1の戦いをした場合の火力になるので、ボス4名になればバチョウちゃんの範囲攻撃なんかのダメージパーセントも乗っかってきて、まあ、カシウス抜いていくかなっていうようなイメージですね。なんで、まあ特に今ボス4名体制になったところは、ボス2ターンキルっていう流行りの突破方法があって、まあ、ボス1体制のボス戦の前半に関してはバチョウちゃんあんまり火力出ませんが、ボス4名体制になる170ステージ以降に関してはこのボス2ターンキルっていうのが主流の突破方法になるので、そこで敵のボス相手に出せる火力比較してみると、バチョウちゃん 23,041% のダメージとスプラッシュも含めて攻撃力 2,880% の防御虫攻撃が出せるということで、これ相当し直してみると、なんと上から見ていて第6位と、はい、なかなか高いボス2ターンキルができるキャラクターであることが分かりました。でさらにこれ攻撃力ベース防御虫攻撃の方もなんと第2位の威力ということでかなり強いです。はい、なんで後半の方のボス突破においてはバチョウちゃんかなり優秀ですね。はい、でこれだけでなく、今回のバチョウちゃんに関しては、はい、ボスの196ステージ以降200ステージまでのところで、まあ、ここまで行くとボスが死亡した後一回復活してきて、まあ、こちら側の生後バフなんかを全部解除した上で HP20% 回復で場に戻ってきてしまうということで、まあ、この復活があるせいでボス2ターンキルっていうのが、まあ、生後バフ全部剥がされちゃうんで、まあ、とても難しいと言われているんですが、はい、バチョウちゃんその部分ですね、スキル2で範囲攻撃をした後最大攻撃力が高いボスに対して 20% の累積式のスプラッシュダメージっていうのを4回お見舞いすることができて、はい、ちょっと戦闘見ていきますか。はい、実際の戦闘としてはこんな感じで、まず昭和の蓄力、ニビアンの暴走っていうのをバチョウと劉備につけていって、あとチョコメちゃんの祝福もつけて、でスキル1バチョウちゃん打ち終わった後、劉備コブの重ね掛けから撃砕ばらまいていってっていう風になってますが、これ劉備より上にバチョウちゃん置いてるのは、まあ、単純に配下金サバなんで劉備の火力がちょっと高くて、バチョウちゃんのスキル2枚に劉備が敵を落としてしまうことがあったりしたので、まあ、そうするとバチョウちゃんが弱い相手に対してのスプラッシュダメージ稼ぎがしづらくなってしまうので、まあ、バチョウちゃん下から2番目に置いてますが、まあ、基本バチョウちゃん一番下でいいと思います。はい、あとまあ配下金サバなんでニビアンとか長孔明とか小王とか前衛前列を期しましたが、耐久作れない方は小王やニビアンや長孔明なんかは応援出しで弱い子が落ちたところに出すような形にしてください。はい、で小王がスキル2でフーハーばらまいていって、ニビアンが束縛をばらまいていってと、はい、デバフどんどんばらまいて、チョコメちゃんが、はい、箱をばらまいていきますが、はい、この映像ではイレギュラーで、はい、チョコメちゃんが弱いキャラ1体落としちゃいました。バチョちゃんのスキル2のスプラッシュの糧になる敵が1体減ってしまったということで、だいぶ不利な状況なんですが、それでもバチョちゃんしかもミスが出てしまって、範囲攻撃のうち一発がここでも無駄になり、はい、ボスに対してダメージ出した後、一応弱い子1体は殴れて、はい、下の子に70億で、上のボスに対してはダメージ見切れてますが、あれ154億ですね、はい、のダメージが出ていると。はい、でこの後スプラッシュダメージになりますが、最大攻撃力が高いボスを狙ってくれるので、はい、ボスに対してノーマルダメージで、はい、190億のダメージ。はい、まあ、ここボスなんとか耐えましたが、この後しっかり落として、はい、169億のダメージと。でボス死亡した時に落としてきたバチョウちゃんに対してセゴバフ全剥がし
押してしまうので、はい、本来これをされてしまうとこの後の火力が激減して大抵の副将ちゃんはこの復活後のボスを追い詰められないんですが、馬長ちゃんの場合は馬長ちゃんのバフの量はもう関係なく、それまでに与えた累積ダメージでもってスプラッシュダメージを飛ばしていくことができるので、はい、スプラッシュダメージ全く下がらず、まあ風波とかが剥がれた分の威力は少し下がりますが、はい、ダメージとしては継続して、はい、復活して戻ってきたボスに対して100億のダメージと余裕で落として勝利となりました。敵の雑魚キャラ1体沈んでて、なおかつ上から2番目の敵には攻撃ミスったにもかかわらずスプラッシュの威力つまり半分ぐらいになっちゃってるんですが、まあ、それでも落とせたと。ちなみにこの時の馬長ちゃんの攻撃力は635万から923万、劉備ちゃんは727万から990万と、だいたい1000万ぐらいの攻撃力作れてしまっているので、ちょっとまあ廃課金サバの映像になるんで現実的じゃないところありますが、まあそれでもスプラッシュの糧が2人だけであれだけ威力出たんで、まあ700万とかの最大攻撃力とかでもいけちゃうんじゃないかなって気しますね。600万とかでも下手したら届くかもしれない。はい、ちょっと時間があったらギリギリのキワキワどこら辺の最大攻撃力で突破できるのか調べてみたいと思いますが、はい、今回の馬長ちゃんの2ターンキルに関しては単純に威力が強いっていうだけでなく196ステージ以降にも対応したタイプということで、まあ、次世代のボス2ターンキルができるキャラクターってところが、まあ、めちゃくちゃ評価高いです。はい、なんなら馬長ちゃんの一番押せる部分は対人戦ではなくてこのボス戦かもしれませんね。尖ってる部分。ちなみに同じくスプラッシュで復活後のボスに対して生後バフ剥がされてもダメージキープできるキャラクター、まあ、代表的なところで言うとタワラトータなんかがこれまでいましたが、タワラトータのボス2ターンキルの威力としては馬長から見たらだいぶ下がって位置付けとしてはこの位置ですね、1万パーぐらいになってしまうので、ボス2ターンキルにおいては同じスプラッシュキャラクターでも馬長の方が、まあ、かなり格上であるということで、まあ、特に196ステージ以降タワラトータだと火力が足りないっていう人も馬長だったら足りる可能性が出てきますね。まあ、おそらく今196ステージ以降のボストップレベルで突破しやすい副将ちゃんのうちの一人なんじゃないかなということが今回分かりました。はい、とても優秀ですね。そんな馬長ちゃん、闘技場なんかでの対人戦でのまず獲物とする相手としては攻撃をヒットしないとデバフつけられない副将ちゃんということで、まあ、李氏の封印や燃焼なんかは避けてしまえば付与されないし、新王ちゃんなんかのめまいなんかも避ければつかないと。はい、ちょっと前編動画で映像流し忘れてましたが、はい、今回もみゆきさんの馬長ちゃんとこちらの李氏大体同じぐらいの戦力で戦わせてみて、はい、残影入った馬長に対して封印や燃焼をミスった場合には抗議状態になれないので、まあっていうかその前にお互いバリアがやっぱり強すぎて廃課金同士だと結局攻めきれないのがありますね。まあ、特に馬長ちゃん知力値ベース防御無視攻撃に強いので、まあ、李氏の連撃なんかは割と耐えてしまうというのが廃課金同士の戦いであればこんな感じになって、まあ、でもギリギリ負けそうなところなんとか粘ってますね。いや、聖護残影剥がしても耐えちゃうのは本当にみゆきさんの廃課金馬長ちゃんだからっていうのはありますが、まあ、また明日現実的なね馬長ちゃんの映像はお届けしますが、まあ、今回のこの戦闘ではめちゃくちゃ長期戦になった上で紛争が切れた李氏に対して馬長ちゃんが殴り倒すというような驚くべき結果となりました。はい、まあ、ただこれはうまく避けられたからであって残影は避けられない時のダメージがめちゃくちゃ痛いので、はい、こんな感じで李氏のスキルにもろに食らいまくるともう簡単に落ちてしまうってとこですね。はい、これが本来の馬長ちゃんと李氏の戦いになりますので、その点は誤解なさらぬようよろしくお願いします。まあ、特に現実的なサーバーに行けば行くほどこうなりますので、まあ、みゆきさんの馬長のバリアが強すぎたってことですね。まあ、馬長ちゃん盲目だったり残影避けに成功すればするほどダメージカット量上がってくんで、強いバリア作れる人はバリアで耐えてる間に避け回数なんかを稼いで強い残影だったり盲目っていうのを作れるので、耐久面においては廃課金の馬長ちゃんの方が、まあ、こんな感じで李氏と下手したら渡り合うぐらいの形も作れることが先手取れば可能って感じですね。まあ、基本ありえませんが、はい、あと獲物とする相手としては攻撃状態の李氏ということで、まあ、スキル2のスプラッシュ攻撃が必ずノーマル攻撃になるんで、李氏の攻撃をすり抜けてダメージをぶつけることができると。同様に短期特化陣営も獲物としており、まあ、1体だけ強い主力を強化しているデッキ相手にはそれ以外が弱い副将になるので、そこでダメージ拾ってきてスプラッシュダメージを主力にぶつけるということができますね。はい、その他には敏将値マウントキャラクターってことで、はい、これらのキャラクターが敏将値で勝ってる場合ダメージ倍だとか、まあ、信長だったら敵に撃砕を付与するとか、まあ、ケイちゃんの場合は箱をつけるとかでありますが、まあ、馬長ちゃんに関しては核挙兵以外には敏将値で負けないパッシブを持ってるキャラクターなんで、まあ、お互いガチ育成していた場合には馬長ちゃんの方が、まあ、声援の武器までつけていた場合には敏将値で勝ちやすいということで、まあ、これらのキャラクターの火力アップを阻害することができると。で、天敵としては狂乱キャラクター、はい、残影で回避作っても狂乱は必中で殴ってくるんで、まあ、モルドレッドが怖いですね。あと上杉謙信なんかも馬長ちゃん復活ないんで、一撃高火力の範囲攻撃が飛んできたら落ちてしまう可能性ありますね。で、あと命中補正キャラクターの利口とかも残影キャラクターは大体餌食になっちゃいますね。はい、その他には聖護剥がしキャラクターということで、まあ、残影剥がされたら一巻の終わりだと。はい、で
相乗効果があるキャラクターとしては HP が低い相手に生後剥がしする副将ということで、まあ、代表的なところで言うとモルドレッドなんかが HP が低い弱った相手に死亡時反撃で生後バフ全剥がしして殴っていくことができて、でその生後バフが全部剥がれててなおかつ HP が低い相手に対してバチョウちゃんのパッシブスキルの割り込み敏捷値ダメージが HP が低い相手に対して飛ばすことができるので、まあ、バチョウちゃんがとどめさせてくれると。でバチョウちゃん生後バフ剥がしができないキャラクターなんで、まあ、HP が低い相手の生後バフ剥がしてくれればバチョウちゃんとしては動きやすいかなというところですね。はい、であとは攻撃力を上げてくれるバッファーってことで、まあ、特にチョコメちゃんの祝福とか昭和の影子なんかでバチョウちゃんを耐久面も作ってあげれば残影の余計を成功させる回数も増やすことができて、なおかつスキル2の攻撃力ベース防御無視攻撃にこれらのバッファーの火力アップが乗っかってくればスプラッシュ攻撃もめちゃくちゃ強くなるので、まあ、バッファー組ませたいですね。であとは生後残影キャラクターってことで、まあ、バチョウちゃん罪悪モモクばらまいてくれるので敵のミスを誘うことができて、まあ、特に生後残影キャラクターっていうのは攻撃を回避するたびに硬い生後残影作ることができるんで、まあ、罪悪モモクでミス誘発してくれるのはこれらの残影キャラクターとしてはかなりありがたいのかなと。はい、で相性の良い連携スキルとしては私的には毛利元成ちゃんの流血耐性ですね。まあ、バチョウちゃん火力高いんですが反射で死亡する可能性めちゃくちゃ高いんで毛利ちゃんの流血耐性つけてあげたいですね。はい、そんなバチョウちゃんの対人性能ですが総合得点としては138点ということで、はい、こちら上から見ていって順位としては今回第55位という結果となりました。まあ、ちょっと低めですね。はい、対人戦の順位は低めですが、まあ、この総合ポイントはあくまで目安になりますんで、まあ、重要なのはこのバチョウちゃんがどんな環境が得意で何が苦手かってとこを見極めた上で投与判断していくことになりますんで細かいとこ見ていきたいと思いますが、まず耐久面に関しては、まあ、今回残影と盲目だけになって復活や致死ダメージ無視なんかがないので、まあ、点数としてはそんなに低い点数ではありませんがこれ以上高い点数はつけられませんでした。であとバチョウちゃん HP 回復がそんなに得意じゃないんですね。スキル2で総ダメージ回復があるぐらいになりますんで、まあ、反射なんかで死亡しやすいなっていうところありますね。はい、あとは生後バフ剥がされたら一巻の終わりであるというところ、状態状態性に関しては持ってないキャラクターなんでここ本来ポイントつけれないんですが、一応残影で敵の攻撃を避けた時にめまいだったり燃焼だったり封印なんかを避けた場合には避けることができるので、ある種のデバフ耐性みたいのがついてるような動きもすることが一応できるので少しだけ点数つけておきました。まあ、ライバルの信長ちゃんなんかが近くにいるんで点数比較してみるとなかなか似てますね。で反射耐性はあんまり高くなく4ポイントで、コンボ成立もスキル2で、まあ、敵が盲目状態でなければいけないとか、まあ、そもそもスキル2まで生存が結構難しかったりと、ここ低いですねバチョちゃん。はい、で火力に関しては格上火力が13とかなり高く、同格格下相手に対する火力も高いと。まあ、バチョちゃんの場合スキル1の敏捷値ベース防御無視攻撃は信長、まあ、このキャラクターもかなり火力高いですがに負けますが、まあ、パッシブで敏捷値ベース防御無視攻撃の割り込み攻撃なんかもさらに追加で出したり、あとスキル2の攻撃力ベース防御無視攻撃が割と上の方に行くようなキャラクターになるので、まあ、特に格上相手だと弱い子を利用したスプラッシュダメージなんていうトリッキーなダメージの出し方もできるので、ここが高いですねバチョちゃん。はい、であとは、まあ、バフ剥がし系ができなかったり反射なんかで戦うこともできず、まあ、ここら辺点数があんまり稼げてなかったですね。で1対1も、まあ、スプラッシュで弱い子巻き込まないと火力出せないのであんまり強くなく、1対複数の方がまだバチョちゃんの場合は強いですね。で純主力活躍としては盲目ばらまいたり流血ばらまいたり、あとスキル2のスプラッシュなんかもダメージとしては期待できたりというところでポイント稼いで、で配置柔軟性に関しては、まあ、出す場所としてはあんまり前衛はおすすめできませんね。応援出しの前半あたりが、まあ、バチョウちゃんを安全に残影化させることができて、なおかつスキル2のスプラッシュの対象キャラクターなんかも場にいっぱい残っているような形作れるんで、応援前半ぐらいがおすすめですかね。はい、であと支配力としては、まあ、HP が低い相手のピンチな副将を退場させて場の雰囲気を変えたり、まあ、スプラッシュ攻撃は相手の最大攻撃力が高い主力に飛んでいくので、まあ、主力が落ちるだけで盤面めちゃくちゃ変わりますからね。はい、盤面の雰囲気変えるのがなかなか得意なキャラクターで、敵陣弱体化に関しては流血と盲目でポイントを稼ぎ138ポイントとなりました。じゃあ白線どうかですが、白線の方は43ポイントということで、はい、こちらの順位も上から見ていって今回のバチョウちゃんの位置としてはこの位置72ということで、白線さらに苦手ですね。はい、一応単発突破であれば先手で残影化して敵は盲目にして立ち回れますが、まあ、継続突破になると、まあ、スキル1一応連撃もありますが回数そこまで多くないので、まあ、ちょっとした回数復活キャラクターなんかでしのがれて終わりですかね。で反射爆弾の処理なんかもバチョウちゃんスキル1で HP 回復する術がないので、はい、反射で落ちてしまう可能性があり、主城に関しても先手取られちゃうと残影化する前に殴られて落ちてしまうのでものすごく弱いです。で城門野党に関しては一応連撃回数なんかはあって壊しやすいところありますが、まあ、封印つけられちゃうと復活がないバチョウちゃんとしてはそのまま何もできずに落ちてしまうみたいなケースがあって、城門野党もそこまで得意とは言えません。はい、合計43ポイント。はい、そんなバチョウちゃんですが、最初の主力としての投与はありかどうかですが、今回は見送ります。はい、耐久が弱く主力向けではないかなと。まあ、あと序盤のボス一体体制のところの火力もカシウスの方が強いので、まあ、特に最初の主力としてはおすすめできませんね。はい、じゃあサポートキャラクターや準主力としてはどうかですが、これに関しては198
96ステージ以降のボスにスプラッシュを使った突破方法をやってみたい方で、なおかつその後は連携スキルとして、まあ、巨弱や盲目なんかを剥がさないことで対人戦で活躍させることができる見込みがある方であれば、まあ、東洋ライン突破してるかなっていうぐらいですかね。はい、それ以外の方は基本的には見送り対象になっちゃいますかね。まあ、ただバチョちゃん残影の回避率 70% あって、あと割り込みの敏捷地ベース防御無視攻撃なんかも割と強力なんで、まあ、明日現実的な育成具合のサーバーでバチョちゃんの対人戦映像ですね収録していきますので、はい、興味がある方はそちらの動画も見てみて実際のバチョちゃんどうか判断してみてください。まあ、初日私の意見としては見送りですね。はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。あとテケテケ遊びチャンネルではスーパーサンクスという動画に対する投げ銭機能を実装しておりますので、いただいた投げ銭に関してはこういったキャラクターの検証費用だったり検証中のコーヒー代だったり分析動画アップ終わりのビール代なんかに使わせていただいておりますので、はい、バチョちゃんの背面スタイルを眺めながらビールを飲ませてくださる粋な方を募集しておりますのでよろしくお願いします。はい、それでは。押す。